ガードしてもそのガードの上から貫くこの貫通力、どうしてだよ。じゃあ来たらあるらバカが、そんなあもらった、あもらったらお前だった。ねえ、もう正直に、はい、来いや。はあ、二人はやばい。やべえやべえ、なんだこれ、ドスケベだ、ドスケベってレベルじゃねえぞお前。どうも皆さんこんにちは、ケツンです。ということでニオ2続きからやっていきましょう。今回はこちらですね、メインミッション、延々のあやかしって読むのかな、これやっていきましょう。まず俺が集めた霊石を買い取ってくれるお客に会いに行こう。その数字じゃちょっと知られたお方でな、俺も顔を覚えてもらっていると。で、会う約束をしているということですね。おお、こちらが十三桜での仕入れの品になります。やば、悪くない輝き、なかなかの一品じゃ。ああ、こいつもなんかついてるやん。やはりお目が高い、さすが道山様。道山なんや、斎藤道山じゃないの、やったっけ。霊石には少々鼻が効きます。あれ、信長の猿のくせに鼻も効くとはな。いや、めっちゃいいけばやん。調子のいいやつめ。いずれは私も道山様のように仏の前で肉を食うほどの豪気さを身につけたく思うとります。かあ、うまいな。いや、秀吉はね、口がめっちゃうまいね。そこまで気負うなら新しい仕事があるぞ。あ、信長を見出したやつじゃなかったっけ、道さんって。じゃなかったっけ。ぜひともこの猿、忘れたな。東吉郎めにお任せあれ。調子のいいやつやな。お、おいおい、あんまり調子乗るんじゃねえぞ。俺の方が強いからな。おめえの女にはならん。食わん。ハゲたジジイの食いかけの焼き鳥なんか誰が食うか。タタラザンやって。へぇ、ミノーの国。これは、あいつのところですか。こんにちは。道山様が言ってた、刀鍛冶の村ってのはこの先だ。刀鍛冶の村。前は、にぎわってたそうだが。ああ、もう廃れてしまったってことかな。ああ、廃墟になってんね。なんか襲われた感じやな、弓矢とかあったりして。亡くなってはるね。お前、すべて奪われてしもうた。奴ら決して許せない。またあやかしの類かな。てててうおー、いると思った。絶対こういうところ初見殺しあると思った。残念だったな。俺に初見殺しという二文字は通用しない。アマちゃんがよ、ショコラテのように甘い坊やだね。なんか強そうなやつ。俺ね、あれ俺が装備してたタッチじゃないの。タッチ使いか。やろうぜ俺と、いざ尋常に勝負。あれ来ないの。おお、来いや。お前に新しい、俺が覚えた、投げ払い、見せてやろう。ドゥーどや、ガードしても、そのガードの上から貫く、この貫通力、どうしてだよ。よくもさっきは、やってくれたな。うん、お前じゃ俺に勝てねえよ、おら。雑魚が、ガッツゼロ式立てや、まだ戦えるだろ。そんなものか、雑魚が。めっちゃプリケツやん君。いいね。うわー、顔うずめたい、顔うずめたいな。帰り道を教えるね。じゃあね、またね。いい、かわいいね。アースの手振って、やっちゃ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 。これね、なんかセーブポイントによくいるじゃないですか。セーブポイントのあの社の方に帰っていくわけですよ。で、いっぱい集めたら、それに応じてボーナスがね、もらえたりするんですよね。経験値の量が 5% 上昇とか、そういう感じになってる。相変わらずやね。体験版の時も思ったけど、こういう宝箱みたいな開ける時めっちゃ適当やんな。なんかすげえ、あー、中ボスいるな。雰囲気あると思ったら、あの鍛冶屋の娘、どこに行きました。娘がいんのか。これはこれは楽しみですね。この私が美味しくいただくことにしましょうか、その小娘とやらを。さあやろうか、中ボス、刀鍛冶の娘とやらを。我にくれ。私にくれないか。あれ、めっちゃ近づいてんねんけど。じゃ来たらあるら、バカが。そんな、あもらった、あもらったらお前だった。うわー、なんだそれ。さ、やるじゃねえか。いや、今の美味しいな。見よ、まず見よ。一発、二発、二発で終わりか。それチャンスだな。
あ、これもらった、美味しい。よし、バカが、そんなら勝手に必殺技何回もできると思うなよ。たわけが、おい、なんかそれあのゲゲゲの鬼太郎に君いませんでした？なんか見たことあるな、似たようなやつで、2回で終わりでしょ。はい、3回でした、知ってました。え、ちょっと待って、一発の攻撃力はえげつねえな、お前。1回、それは1回来いや。うん、いや、これやばそう。追撃の2手があるのがややこしいな。1回、2回で、これ3回あるはずねえんだよな。なんでねえんだ。1回で、それは1回か。くそ、やばい。あー、え、嘘、そんなこともできんの、お前。1回やろ、で、これ1回だ。このでかいな、さすがに1回。よし、来いや。1回、2回、で、これ3回でしょ。ぬはははははは、はい、誰でした、俺がな。いやちょっと待って、今のはしくったまち。あのね、キングダムのね、王毅っていうキャラクターが笑うとき、ここっていう笑い方するんですよ。で、そのね、ここっていう笑い方のモノマネしようって、そっちに今脳みその捨て振った瞬間に、戦闘への脳みその捨てが 0% になった。その刹那を狙われた。これなんだよな、これなんですよ。あのね、実況しながら撮影するってね、結構難しい。次は負けん。さあやろうぜ、お前の肩を見た、一発だけ。あー、食らったやつはやばいよ、これはやばい。来い、一発、それは一発なんだよな。で、それは一発、二発で、これ三発やろ、二発なんだよな。あい、残念でした。よし、これもらった。いや、でも食らってんな、敵のダメージもしっかり食らったわ。カウンターがちょっと繰り出すのが多かった。これもらった。はもらった、おいしい、おらしゃごいや。やばい、闇の世界入るか、常世の闇来るか。はい、残念でした。嫁だぜ、アマちゃんが、アマちゃんは僕でした、アマちゃんは僕でした。やめてください、そんなに近づかないで。そっか、マーンボロやどうだ、これが私の奥の手、必殺の横払いさ。お前は成長していない、何もかも。だが私は成長する。敵を倒すたびに敵のあやかしを我が力に変えることができる。これが人間の貪欲さよ。一本だたらのよりしろ、あ、こいつもまた貴様のそのよりしろを持って我が力とさせていただく。お前は倒すだけだ、でも私は血肉に変えることができる。んで、ここ開く。娘おるんちゃう、娘どこや、小娘は。おい、あー、楽しみだな、小娘、小娘、あー、小娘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 、あー、小娘、あー、小娘、どこかい、あれ、あれは小娘かい、あれあれれれれ、あてて、あれ小娘だな、完全に小娘。へえ、こんなところに隠れていたのか。すっごい反響しそうじゃない、この洞窟。聞かせてくれよ、君のその喘ぎ声っていうの、聞かせてくれないか。さあ、あれ、やっべえ、気強そう。なんか立ってきたし、話しかけようとしてるやん。しかもなんか対等の立場で話しかけようとしてるやつの構えじゃない。いや、小娘じゃないし、全然小娘じゃない。どうせあれでしょ、この洞窟みたいにガバガバなんでしょ。失礼しました、大変失礼しました。私が言ったわけじゃない、私が言ったわけじゃない、断固として。うわ、なんか話しかけてほしそう、うざ。なんなその構え、助けてくれてありがとうのお礼の一つぐらい言えるよね、さすがに小娘なんだから。うわうわうわ、あれ、あ、すまん、めっちゃ可愛いわ、びっくりした、すごい可愛いや、なんな、いや、なんか気強いなーって思ったけど、すっごい可愛い。もうちょっとこの膣じゃねえ、洞窟がこの洞窟がさ、もうちょっと奥まで広がってないから、キスになってるから、もうちょっと君の顔をドアップで見たいんやけど。あー、ほどきたー、その蝶々結びになってる、その紐ほどきたい。上の方の蝶々結びをほどいて、あ、みたいな感じになったところで、腰の方の蝶々結びもほどきたい。で、もう正直に言う、おっぱいもみたい。いや、かわいい、何カップかな、何カップか当てていいね。でもなんか着物を着てるからな、ちょっとわかりづらいな。でも着物を着ていて、その膨らみということは、孫をことなき立派なものを持ってるってことやろ。E よりの D、どうや、
ど、正解ねえ、ヒント教えて。最初のアルファベット一文字でいいわ。じゃあヒント教えて、ヒント。なあなあって、なんか言えや。もういい、話しかけてあるわ。じゃああなた、どうやってここへ。いや、なんか普通に倒してきたよ。私はトヨ、立派な刀鍛冶になりたくてここにいるの。いやいやいや、違うでしょ。だけど師匠とはぐれちゃって。師匠男、師匠ぶった切ってくるわ、うん、まるで隠れてないみたいな言い方やん。明らかに隠れてたやろ。上に化け物おったでね。で、いろんなやつが探しとったけど、はぐれちゃってみたいな。なんすかその言い方。ごめんなさい、あなたには関係ないよね。関係ないよ。とにかく助けてくれてありがとう。落ち着いたら私のお店に寄ってほしいな。え、店あんの。行く行く行く。やらしいやつかな。どんなエッチなサービスがあるかな。ちゃんとお礼言えるや。助けてくれてありがとうって、いや、いいやつや。なんだっけお前の名前。トヨ。この先もあやかしがたくさんいるよ。いや大丈夫大丈夫、気をつけて。あ、気をつける。全然小娘じゃないやん。この先も、いや、ちゃんとお礼言えれるやつはね、いいやつなんだよ。お前守ってやるよ。あれ、あやかしめっちゃおるけど、なんでこの距離だ。わからんの、お互い。まあいいや、こんにちは。あ、俺久しぶりに刀使おうかな。俺全然刀使ってないよね。でも刀さ、リーチが低いからさ、なんかあんまり使いたくないんだよな、リーチが短いからか。セッ。でもこのノートーモーションめっちゃかっこいいでしょ。このノートーモーションバットー。ノートー。剣を持って剣を制す、我が大義に曇りなし。ソインバットー、エリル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 バットー、ハーイバットーシャーンみたいな、知ってる。そういうアニメがあんねん。我が名はドスケベザエッチセックス、相手にとって不足なし。抜け、抜くがよい。貴様の刀というものを私に見せてみろ。来ないのか、ならこちらから行くぞ。せや、うわぁ、はぁ、雑魚がすぐに仲間に合わせてあげるよ。あの世でな。で、こう血がついてるやろ。ついてないね、血全然ついてないよ。なんかね、血がついたらね、血を払ってなんか抜刀し直すんよ。何してんねんこんなところで。おらぁ、変なお前。お、セーブポイントあるじゃないですか。久しぶりですね。あー、これ強そうだな。この斧使い強そうやね。これをちょっと剣でやってみますか。バットさあ来いや。え、なんか飲んだな。なんかめっちゃ強なってんちゃうそれ。いやいやいや、投げれんの、ずるない。よし来いや。おい、またなんか飲んで意味わからんことしやがって。させねえよ、うら。あー、お前の血で俺の刀が赤く染まりやがってるぜ。で、これで納刀するときにちょっとね、血を払うモーションがあんね。見といて。うわ、かっこいい。見た、剣を一回転させて納刀したよ。ロマンあるな。それでも僕は槍使い。やっぱ槍よ、パー槍よ。レンジが全然違うもん。これまた常世の闇に入るやつやろ。うわはぁ、やーべ、こう常世の闇にいる敵は全員一律強いんだな。あー、知ってるやつだな。知ってるやつ、これ一面で戦ったやつやね。じゃあいけそう。いや、今の俺は鬼人化することもできるから大丈夫。さあ来い。いった、やばい。おおお、マジで猿みたいなことしてきやがる。よし来いや、来い。まずは剣、あ、これ美味しい。これ一発撃てる。あれ、そういうタイプの猿、簡単じゃねえじゃん。あ、これ美味しい。よいしょ。あれもらったぜ。こいや、はあ、二人はやばいやばい。ちょっと待って、これはもう鬼人か。うおー、またまたこいつ、ザコから倒す。ザコを先に倒す。おらー、くザコ倒してあとお前じゃ。おらー、くやおらー、ザコがしゃ。まだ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 よ。こい、もう HP が激ロだぜ。2、3、4。おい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 、私にはかなわなかったようだな。あぶねえ月を乗じる二段構えやったわ。お、びっくりした。おー、ゾンビやん。ゾンビやの。おい、なになになに、これゾンビやんな。あー、弱えな。あれ、ダウンした。むっちゃめ、あ、むっちゃ弱えやなや。あ雑魚やん。これあれかな、もともとは村人だったみたいなノリかな。ここにもいるね。あー、こいつは4足。
うわっ渡したことはないね。あ、なやあいつ、ロックオンできる？ロックオンはできん。なんだこれ、これ敵？敵なんじゃないの？初見殺しじゃん。挨拶するやって、上行けんの？いいして、挨拶して、挨拶する、こんにちは。何かを欲しがっているようだ。何ちょうだいって言ってるのかな。何かを欲しがっている、そのアイテムを俺が持ってないってことか。あー、オッケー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 。うわっ、びっくりした、やばい。は、なんだこいつ、やばい、いや、うまいうまい、強い強い強い、うまい。なんだそれは、そういうパターンもあんのか。うわー、満身した、また全部失った。こいつめっちゃ強かったよな。これどうしたらいい、このまま攻撃していい？うら、え、嘘、最強かお前、お前は最強なのか。いや絶対倒したいな。ってことは開く、押してすぐ逃げる。いやー無理か。さあ、でこれ絶対生まれるんだよな。こいつにむちゃくちゃやられたよね。グーじゃねえんだよ、これ。いいや、あ、あれ、攻撃しなくても来るじゃねえか。ざけんな、なんで攻撃しなければ大丈夫やと思ってたのに。おい、あ、逃げたって無駄よ。お前が剣を構えてる間はな、一生俺には勝てねえ。いや勝てねえ、間合いで勝てる、俺は絶対間合いで勝てる、ほら間合いで勝てるから。お前じゃ勝てねえよバカが。そんなこともわからない、剣を振るっていたのか、ただコピーするだけが、お前の才能の全て。残念だったな、武器を扱うハウツーを心得ていなければ俺と同じ能力を得たって、コピーできたって、所詮はただのまがいもの、偽物さ。ジュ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 ン、おいおい、どうした、さっきの威勢はこれ見たことあるかな。ザコが身振り悔しがるを得ました。なんでやねん、リベンジは果たした。くそー、いやーでもな、さっきのさ、中ボス倒したやん2体ぐらい、あれの経験値全部丸ごとごそっとなくなったのがマジで痛い。やるかー、このあやかしと。こいつどんな、あー、またそいつか。オッケー、やべ、一発が重いな。1回回復や、1回2回2回で3回で4、これ終わりだな。2回はいける、こい、これもらった、よっしゃー。あ、これ弱るんじゃない、弱ってる、やばいやばいやばい、うわ危なすぎか。1回2回で3回で4回、よし、ここら辺は大丈夫だ、もらった、よいしょー、もらったぜ、おらららららら、しゃー。うー、今度ハンマーじゃなかったな、なんか劇みたいなの持ってたね。え、でもなんかパート2で戦った中ボスみたいなやつがめっちゃ効いてる、クソやりやすいわ。なんか武士風の鎧飽きたな、なんかこの忍者装飾とかやってみる。やべえやべえ、なんだこれ、ドスケベだ、ドスケベザエッチセックスポンハブクロッシービデオ。ドスケベってレベルじゃねえぞお前、理不尽なほどにたわわに実りすぎやろ、なんだこれは。いや不自然不自然不自然ほどに父でかいやん君、それはちょっとでかい、俺でかくしすぎたな、父の捨て最大値に振ったよね、キャラデザの時、もうちょっと小さくてもええな。まあいいや、これでいこう。いやボス戦じゃない限りは多分防御力はそんなに下がっても大丈夫、勝てると思う。あー、ここに大立ちのやついるな。あ、そういえばさ、忍術みたいなの覚えれんかった、スキル習得で、これ忍者スキルやって、こうかっこよくない、まきびしいとか投げて最終的にかっこいいのできるんやろ。あ、僕忍者として生きようかな、こんな、だってドスケベ忍者アミアミやで、この世の全ての和の聖という聖が詰まってるやん、これ忍者として生きていくしかないやろ。まあ槍は本気用に使うとして、でこの剣全然使ってないから、こういうの使う、患者の鎖鎌とかいう、この鎖鎌忍者っぽくない、鎖鎌とか使ってみようかな。まあめんどくせえな、鎖鎌めんどくせえな。あー、あー、まあいいっちゃいいな、ちょっとやってみよう。あー、攻撃の出だしモーションが遅い、ふっ、いやー前で負ける、前で負けるわ、ガード必須やん、もう強っ。なんだそれ、それやばい、これやばい、ドゥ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 、あ、間合いは狭いけど、うわーかっこいい、かっこいい。
まあ難しいっちゃ難しいね。槍みたいに敵の周りの外から一方的にダメージを与えることができんから、こう1回2回とか言ってつかせて攻撃させてやる。あーでも気力ゲージ減るのがめっちゃ早いね。あーかっこいい忍者って感じやわ。へえー、これちょっと練習しようかな。面白い。ちなみに一番下は下の構えは、あーいいね。下段の技やってみたい。ディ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 。うーん難しいな。なんかね攻撃するときにほら一回ね上でくるってやるんよ。くるボーンやろ。これがこのラグが若干使いづらいな。はい、ということで少しずつね操作にも慣れていって、いろんな武器とかねいろんな技とかに挑戦していけるようになってくるんじゃないかなと思います。いやーこれめっちゃ面白いわ。普通に神ゲーやわ。はい、ということで今回この辺でご視聴ありがとうございました。